奈良コミの鷹です。実は去年の11月に中和幹線沿いに何やら怪しげな、いやインパクト大のお店が誕生しました。オープン当初めっちゃ行列ができていて、これは怪しいなと思っていたのですが、冗談です。まあ行列ができる人気の食パン専門店で、先日大和八木駅の高架下にもオープンしたということもあり、今回本店さんへ行きたいと思います。現在橿原市の中和幹線を走行中、お店はもうすぐです。早速行ってみたいと思います。今回お伺いしたのは奈良県橿原市常和町にあるアイラビューベイベー常和本店さん。食パンの名前も怪しいぞ。数種類のサンドイッチなんかもございます。今回購入したのはこちら。ちょ、インパクト。はい、ということでこちらアイラビューベイベー。インパクトありすぎやろこれすごいなドーン、一気にだいぶ重たいぞじゃあ食べようぜ、おんちゃん。これどうなの、ハードル作るよもったいないな、それは。でこちらは明日トーストして食べます。贅沢肉端っこだけこうちぎって無理やって、そんな、なんでなどうやる、こうじゃあ、潰した感じ優しく持ってあげな、もっとこう違うけど、まあそう。じゃあまずこれいただきますね。このふわふわの部分だけこう贅沢にいただきます。おお、柔らか。このまま食べても美味しい。確かにいける。若干奥に甘みはあるけど、でもそんななんか強いこう特別な味っていうのは感じひんから、すごいそのシンプルに美味しい上質な食パンが食べれるって感覚かな。パクパクいける。このふわふわなところをかぶりつく。あ、猫食べるでおはようございます。ということで、まあ、2日目ということでね、まあ、この食パン、昨日の残りのこの食パンを次はトーストにして食べていきたいと思います。トーストしてきましたんで、こちらも食べていきたいと思います。音がいい。すごっ、すごい、表面がめっちゃパリッとしてる。これいただきます。うん、うまっ。トーストしてもうまいね。これバターとか何もつけないでもいけるわ。うん、トーストすることによって表面がね結構サクサクとなってるんですよね。でも中がめちゃくちゃふわふわでしっとりしてて上品で、うまい。これ小麦の香りもしっかりとして美味しいですね。確かに生もうまいんやけど、僕はトーストが好みですね。耳がすごい薄い、だからめちゃくちゃ全体的にふわっとしてるんですよね。それがまた美味しいですね。奈良コミ。はい、ってなわけでアイラビューベイベーさんの方で美味しい食パンいただいたんですけども、うまかったですね。ふわふわということでね、まあ、今回こちらね橿原市の方にある、まあ、高級食パン専門店の方の食パンを買って食べたんですけども、アイラビューベイベーさんは2021年の11月に橿原市常和町の方にオープンされまして、ドーンとねレゲエ系の男性の方がね映ったね、まあ、看板でね、まあ、中和幹線通ってたらね見たことあるって方もいらっしゃるかと思うんですけども、そちらの方にオープンしました。レゲエのねいかついおっちゃんがバーンと映ってるんですけど、そちらの方が岸本拓也さんって方で、日本のベーカリープロデューサーとして活動されてるんですけども、ジャパンベーカリーマーケティング株式会社の代表取締役、まあ、社長さんでございます。でね、2018年頃からね全国各地で食パンブームっていうのが来たと思うんですよ。おそらく皆さんお住まいの近くにもいろんな食パン専門店とかがねドーンと増えたと思うんですけども、この岸本拓也さんって方がこの食パンブームの仕掛け人と呼ばれておりまして、その方がプロデュースされているお店です。
でもちろんね、奈良県以外でもいろんなところにね食パン専門店あるんですけども、アイラビューベイベーがあるんじゃなくて、いろんな変わった名前のお店がございまして、例えば天才ワッハッハさんとか、もう本当にユニークな店舗名のお店がいっぱいあって、奈良県はこのアイラビューベイベーというお店で展開されております。2022年の5月にね、大和八木駅の高架下のところにも2号店としてオープンされたお店なんですけども、メインとしては愛しの出会いっていう今回食べた食パンと、恋する果実っていうレーズンがね入った食パンがあって、で今回は一番オーソドックスな愛しい出会いを買いました。愛しい出会いを買いましたってなんかやばいな僕が食べた感じ、こちらの食パンの特徴としてはめちゃくちゃふわふわです。もうあの耳の部分もすごいふわふわで、強い甘さって感じではないんですけども、ただほのかに甘さがあって、とにかく口当たりがすごい優しい美味しい食パンやなって感じました。うまさの秘密としては食材にこだわられてるんですけども、まあ、北海道産のバターを使ってたりだとか、奄美大島の黒糖を使われてたりとか、塩はローズソルトといってアンデス山脈で生まれた岩塩なんかを使われてたりして、とにかくね素材にこだわり抜いてます。でまたね、こちらねハンガリー産のアカシア蜂蜜っていう蜂蜜も使われておりまして、上品で癖のない甘みっていうのを生み出してはくれてるんですけども、1歳未満のね、まあ、赤ちゃんとかにとったら蜂蜜ってねちょっと危険なものにはなるので、食べさせるのをお控えいただければと思います。でまたね、こちら食パンだけじゃなくてサンドイッチなんかも置いてくださってて、まあ、カツサンドだったりとかいろんなサンドイッチもねあったんですけども、まあこの食パンで作るサンドイッチなんでも間違いなく美味しいでしょうねっていうのは思いました。確実やと思います。駐車場に関しましては店舗の目の前と奥側にも駐車場がございます。中和幹線から見た時に結構ね人気のお店で車がね止まってる場合もあるんですけども、店舗より奥の方行ってもらえたら駐車空いてる可能性もありますんで、いっぱいやなと思っても奥の方の駐車場まで見てもらうことをお勧めします。また中和幹線といえば、まあ、片側からしか行けないイメージありますけども、ちょうど交差点の角にあるお店ですので、反対側車線からも信号を待って曲がってもらえたら入れますので、そういった意味でも行きやすいお店かなと思います。先ほども言いましたけども、大和八木駅の高架下の方にもつい最近にお店オープンしましたので、行きやすい方に行ってもらって美味しい食パンをね買ってもらえたらなと思います。ということで今回はこんな感じで終わりたいなと思います。他にもいろんな情報が知りたいと思った方はチャンネル登録、高評価、ベルマークの方ポチッとお願いいたします。あとツイッター、特にインスタの方もやっておりますので、フォローの方どしどしお待ちしております。本日のタカの一言、 I love you baby。次回の動画でお会いしましょう。バイ。言いたいだけやん、これ。